はい、皆さんこんにちは。シークレットガーデンのティッティです。今日紹介するのは、バビアナですね。バビアナのスカブリフォリアです。そうですね、補助散歩の時にもね、スカブリフォリア、まあ特徴をね、教えたかと、伝えたかと思うんですけど、花が咲きました。花はこんな感じですね。薄い青紫っていうのかな、をベースとして、下の、花びらの、左右の花びらに、黄色い、ブローチと、それから、なんていうんですか、矢尻状のラインが乗っかる、まあ、なんていうんですか、バビアナチックな、バビアナライクな、花を咲かせる美種だと思います。これはですね、ブログ等で紹介してたと思うんですけど、日本のナーセリーから購入したものです。で、当時はですね、シヌアタの A だったかな、シヌアタのタイプ A とかいう名前で、販売していたものです。去年実は咲いたんですけど、スカブリフォリアって実はそのすごくいい香りがする種類なんですけど、その去年咲いた時にはね、この個体は、まあ、香りがほとんどなくて、でもまあその花の色彩は自分の持ってた別のスカブリフォリアよりも、まあ、濃い色してたんで、まあ、そんな感じですよっていうふうに紹介したと思うんですけど、実は今年になって、だいぶ香ります。だいぶっていうかもう本当に強い香りで、今ね一面にこのスカブリフォリアのいい香りがしてます。まあ、見ても分かる通り花もね非常にこうたくさん咲いてくれてますんで、もうすごく見栄えがいいですね。もう咲いてそうだな、1週間は経ってないと思うけど、4、5日、一番花が咲き始めて 4,5 日経ってるんですけどね、どんどん次々に花が咲いているような感じですね。まあ非常に見てもらっても分かる通り、ね、黄色とそれからまあ薄い青紫の、非常に美しい種類だと思いますね。はい、栽培は非常に簡単で、まあ普通のバビアナができれば誰でもよくできる種類だと思います。まあこの種類をそのなんていうんですか、探すときにやっぱ、まあ、最近実はですね、まあ、シルバーヒルなんかからも、この種類がですね、販売されてたりするんで、まあそれほどね難しいわけではないと思います。うちもね、このスカブリフォリアは意外に何ていうんですか、分球もするし、それからまあ種子も取れるんで、比較的ね、よく増殖できるんで、まあ今年あたりからね、たくさん出していこうかななんて思ってるんですけど、すごくねやっぱり鑑賞価値が高いと思います。花も大きいですし、それからもうそれ以上に香りがやっぱりね素晴らしい香りがするんで、ぜひねバビアナ好き の方にはね手に取っていただきたい種類ですね。はい、簡単ですが今日はバビアナスカブリフォリアの、紹介でした。また別の動画で皆さんとお会いできることを楽しみに待ってます。それじゃ、バイバイ。